は、じゃ海月船月チャンネル内藤和弘です、今日はですね、マリンバブルを考えようっていうのと、うん、東京の海をデザインするっていうですね企画を、今日もですね新豊洲クルージングクラブの椿さんと一緒にお送りしたいと思います。いきます。はい、じゃあ行きましょう。で、はい、今日はですねそのマリンバブル、うん、ここはあの確かにあの、はい、日本のねバブル景気の一番いい時に、うん、その船の販売という仕事もさせていただいてたんで、確かにその時はね飛ぶように船が、ね、高額商品が確かに売れましたよね。それは日本の海の中で東京湾の中でバンバン売れた、うん、いやもう全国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 でってことですか。そこですよ ね、まあ、それは確かにあの時は、うん、あのなんか誰でもお金持ってたみたいな時代だったのでなるほど、本当になるほど、うん、あの本当に飛ぶように売れましたね。その時ってどうなんですか、海の世界ってやっぱそうやってみんなあの僕らの感覚で言うと、うん、あの私がスキーに連れて行っての後の、うんうん、彼女が水着に着替えたらっていうので、うん、なんとなくそういうイメージなんですよ、うん、要は僕ら世代はやっぱちょっと上の世代なので僕なんかの中では私をあの彼女が水着に着替えたらで、あいいなこういうのって見てた、まだ多分子供の頃ですよね。スキーブームもあの映画ですもんね。そうですそうです、彼女私をスキーに連れてって ね、あれを見て僕なんかもやっぱスキー行ってましたから。そうなんですよ、うん、その後にやった彼女が水着に着替えたらの撮影、僕やってたんですよ、うんうん、あ、そうなんですね。撮影艇を柳瀬でこう出して、うんうん、でそこ あの手伝いをだからあの撮影のシーンとか、うんうん、一緒にあの僕船運転してたりとか、そうですよね、そういう時もあったんですけど、確かにあれも一つの後押しになってるのかもしれないですよね。いやそれは変な話、僕らはバブルではないですけど あの映画を見てうわいいなこういう世界っていうのあったり、あれ水上バイクも出てるしでダイビングあれってブームとしてはダイビングブーム作ってるじゃないですか。ダイビングですもんね。ね、うん、そうなんです。ダイビングブームで、まああんなあのまあ僕らあの神奈川県出身なんで馴染みのある あのいわゆる葉山だとか、あのあそこら辺を中心にこうやってるじゃん。で、はいはい、浦安マリーナが出てって、東京の海をこう東京タワーがね映りながらって、まさしく今僕らがやってるようなやつを見ながらで要はこう宝が沈んでるっていうのでダイビングなんですけど、そうですよね、うん、あれはあれであのすごくやっぱりね、うん、映画とか、うん、テレビのドラマとか、うん、すっごい影響あるってことですよね、まずはね。僕なんかは特に影響されてますね。椿さんのその業界のやっぱプロでいらっしゃるんで、うん、あのその部分が一番分かってらっしゃる、ね、その前に僕、うん、自衛隊海上自衛隊になるんですけど海上自衛隊に入った理由もとトム・クルーズのカクテルっていう映画だったり、なんだっけな、もうあとねストリート・オブ・ザ・ファイヤ あのダイアン・レインが出てるストリート・オブ・ザ・ファイヤっていう映画があって、このカクテルもそうなんですけど、うん、要は兵隊から出てきて物語が始まるっていう映画なんですよ、両方とも。それが好きで、もう単純にこう自分がやりたいこと芸能の世界に行きたいって思ったんだけど自信がなくてどうしようって悩んでた時に、じゃあ同じように兵隊に入って出てきて気持ちが変わんなかったらやろうと思って僕海上自衛隊に入ってるんですよ。ちょっと影響を受けすぎですよね。確かに影響を受けすぎなんですけど、本当にでもまあまあ少なからずこのカクテルなんて映画はこれを見てバーテンダーになった人たちめちゃくちゃやっぱりいるわけですよ。やっぱりこう映画ドラマっていうのはあのすごい力ですよ ね、だつある意味人の人生変えてしまうぐらいのインパクトを与えちゃうわけですから。全然そうなんです。でもやっぱりそれだけの力があるっていうことを僕もすごく感じていながら、うんうんうん、じゃあそのマリン業界ってじゃあそのバブルからバブルが崩壊して、うんうん、で一時冷めて全く売れない時期が続いて、うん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 、でまた少しずつはまた船が売れ始めるんですけど、うん、でもやその何ていうのかな、国民の 1% 層っていうその本当にお金持ち、うん、そうですね、でこのお金持ちって必ずいるんですけど、
あのね、正直入れ替わってるんですよ、うん、もう時代とともに入れ替わってるんで、うんうんうん、このたった 1% 層の人たちをターゲットに船があの販売されてるという、うん、大きな船だけ、はい、まあ、だけですね、はいはい、だからその、マリンで遊んでる人たちとかマリンを好きでやってる人たちの、うん、じゃあ人数はどのくらい増えてるのかというと、うんうん、入れ替わってるだけなんで、うんうん、そんな増えてないっていうのが現状なんですよ ね、 だからバブルにもならないし、はい、ブームにもならないし、はいはいはい、でその原因は何かというと、うん、もうやっぱりこれ結論なんですけど、僕がもう21歳の時にこのマリン業界入って、うん、もう35年になるわけですよね、はい、でその35年前の船の遊び方と、うん、はい、じゃ今の船の遊び方、うん、遊べる範囲っていうのかな、うん、遊べる、手段っていうのかな、うんうん、全く変わってないですよ。うーん、なるほど。35年で一緒なんですよね。何も変わってないって、そんな業界あるのかな。なるほど。ちょっとね、じゃあここで、変な話、内藤さんのその海にまつわるというか、うん、経歴というか、うんと、まあ、僕は知ってるんですけど、いつからこう海の仕事について、いつからどういうふうにしてるかっていうのをちょっとあの見てる人たちにも分かるようにちょっと説明というか、僕の方から質問というか、させていただけるとちょっとあれかなと思うんですけど。ありました、うん、まあ、あの私は、まあ、東京出身なので、はい、あの、まあ、あまり海にねそんなに面してるわけじゃないんですけど、うん、はい、でもちっちゃい頃、小学校の頃にお父さんに、うん、船に乗っけてもらったっていうのがすごい思い出があって、はい、それはどんな船だったんですか？で、今はもうとね、うん、シーバスですよ。シーバスだから日の出ふ頭から、はいはいはい、その定期便、定期便ですよね、うんうん、お台場までの、うん、いわゆる通船みたいな船に乗って、うん、当時、うん、海の、うん、船の博物館、はいはい、今閉館しちゃってるんですが、はいはい、船の博物館に船を見に行くという、うん、そういうイベントだから船に乗って船を博物館なんで、うんうん、船が好きになっちゃったんですよね。それで1回のまず1回で1回の体験親父とお父さんと2人で遊びに行ったと、うん、あんまりねあの遊んでもらった経験がないんで、うん、それだけすごく覚えてて、なるほど、で結局その後、うん、まあ、まあ普通に中学行って、うん、でも結局中学2年生の時にはもう船乗りになろうって決めてましたね、うん、職業。それはもうその子供の頃の、うん、あ楽しかったな好きだったなっていうのでもうそうなるんですか。もうそうなっちゃって、で日本の海だけじゃなくてその世界中の海、うん、自分の目で見ていたいと、でなると、うん、もう高校行って何か勉強するとか大学行って勉強するっていうよりも、うんうん、最短で世界中の海に行く方法ないのかとか、うん、まあ、調べたら終える、うん、すごいですね、自衛隊に近いですけど、ね、国立清水海員学校っていうその、はいはい、船乗りの養成する全寮制の、はい、ちょっと本当になんか、はい、きつい厳しいところがあるんですけど、ね、まあ、そこに入って1年で卒業して、うん、調理師の免許を取って、うん、すぐあの外国の船の船乗りになれるっていうコースがあったんですね。なるほど。もうそれ行こう。中卒専門学校。そうです。な感じですね。今当時高校行かなかったのは僕だけだったんですかね。うんうんうん、まあ非常に珍しい。なるほどなるほど。普通じゃないですよ。普通じゃない。まあでもそんだけ海に魅了されたっていうその1回の経験でっていうのがすごいですね。そうですよね。だからそこで世界中ぐるぐるあの33カ国回りながら、うん、はい、タンカーとか貨物船とか、はい、でその頃この豊洲の頃、はい、アイデアってまだ、はい、あのね、LPG タンクがあったんですよ、うんうん、石天然液化タンクみたいなのが、はいはいはい、LPG ってありますよね、うん、でそこ の、はい、あの LPG に、うん、ドバイとか、はい、それからサウジアラビアの方から燃料を運んで、はい、ここに豊洲に僕降ろしてたんですよ、はいはいはい、でその船の名前が豊洲丸っていう今はもうないですもんね。もうない、うん、なるほど。もうあれはやっぱりちょっと、うん、もし、うん、あのそのタンカーが中にね、うん、東京港の中入ってきて、うん、もし引火して爆発したら、うん、東京とか全部吹っ飛ぶっていうぐらいのものだったんで、うん、なくなっちゃったんですよね。なるほど。まあそんなようなところから、うん、まあでもやっぱり船業界も、うん、あのその要するに商船のね業界も、はい、急にドルが
250円の時代から150円に、うん、一晩で変わってしまって、うん、でプラザが多いっていう、はい、でそうするとドル建ての商売やってた会社がみんな倒産になっちゃったんですよ。なるほど。で 船会社もほとんどダメになってしまって、で僕乗る船がなくなっちゃって、はい、外国人に全部買っちゃったんです、はい、でやむを得ずも陸店と、うん、いう。それがおいくつの時ですか？その時が20歳です。20歳。なので、うん、どうしようかな、海が好きで船が好きで船乗りせっかくなっちゃうのに、うんうん、サラリーマンできるかなって、うんうん、でもその時にたまたま柳瀬という、はいはい、あの会社があって、そこで、はい、船を売る部署があるんで、はい、まあ、そんな海が好きで船が好きなんだったらやってみるかっていうお話をいただいて、うんうん、もうこれはもう柳瀬ですからね、ドンピシャだなと思って、もう行きますっていうことで、うん、出していただいて、はい、そこから35年、はい、マリン業界っていう。今はもう柳瀬は、柳瀬はね、もうそうですね、車だけにちょっと特化しちゃったんですけど、当時はね、やっぱ商社みたいなことだったので、あのいいものをあの世界中からね、いいものだけを世界からそういうフレーズで、でだからあの、うん、車だけじゃなくて、うん、結局船だとか、うん、それからブランドものの、あのバッグだとか、なるほど、それからあとはヘリコプターとか、はいはい、重機とか、いろんなあの実は商売やってたんですね。うん、でその中のマリン部門っていうちょっとコアな仕事があったので、うんうん、はい、まあ、そこを入ってそのマリン業界のことをですね、はい、あの船を販売してお客さんと一緒に遊ぶみたいなことも仕事だったので、最高ですよ、ね、まあ、ある意味最高だったんですけど、そうするとわかるわけですよ、はい、意外に遊ぶ、うん、遊べるんだけども、うん、規制がばっかりで、うん、なんか自由がないみたいなところもあったりとか、うんうんうん、だから自分のマリーナ出たらあとあんまり行くとこがないっていうね、うんうんうん、東京湾の中でも数箇所行ったらもう飽きちゃうみたいなことも起こり得るわけですよ、うんうん、はいはい、本当はもっともっとあるのに。でその頃って、うん、東京湾の海自体もあんまり綺麗じゃないですか、ね、まだね、まだ汚れてましたよね、うん、ちょうどそうやって高度成長期なんで、うん、海とかあの川崎の産業道路とかもそうですけど、そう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 、もうめっちゃ要は工場の汚染のあれがすごくてね、海なんかもだから当然のながらやっぱり汚い、汚いしね、匂いもまだねありましたよね。そうですよね、うん、垂れ流しですからね、ほとんどのものがね、生活用水、まあ今でもそうなんですけど、それだけど今ってだいぶ変わってますもんね。いやー、すっごい綺麗になりましたぐらいで、海の質は本当に綺麗になりました。やっぱりそれちょっとその日本のいいか悪いか、高度成長期が終わり、ちょっとこうエコだとかこう、ね、あの SDGs だとかも含めてだいぶ改善されてますよね。そこは良くなってきたんで、うん、そうそう、逆にその海の質が良くなると、うん、この遊びの質が実はちょっと変わってきてるんですよね。東京湾の奥でも、はい、あの水の中に入れるような環境だってできてくるので、うんうん、そうするとね、椿さんがあの、はい、椿さんは葉山 で、ね、そうですね、ずっとジェットのこの、エリアを、はい、築き上げたわけじゃないですか、はい、であれがもし東京湾の奥でもね、はい、できるようになったらっていう。でも海の質から見ると今できるようなところまで来てますよね。できますね。要はまあ、東京湾の中にビーチと言われるような環境っていうのがやっぱりちょっと少ない、うん、なんていうんですかね、まあ、東京湾の中で言ったら三浦だとか、あの金沢八景なんかがある方はそういうのがちょっとあるんですけど、本当の東京の海って あっちは神奈川なんで、変な話、館山とか金谷とかもすごい水はもともときれいですし、環境はいいんですけど、ことこの東京の中の海で言ったら、なかなかそういう環境ってなくて、遊べる環境っていうのはないんですけど、僕がちょっと今言われたように、あの葉山の大浜っていうところで14年間、まあ大人クラブっていうちょっと怪しい名前の遊び場から始まりの、あの葉山ビーチクラブっていうのを7年で14年間やってるんですね。でもっと言うと、あのまあ遊びに関してはもうずっと10代の時に自衛隊入る前にも、あの当時は4級船舶でこんな大きい、うん、あの船の免許証だったんですけど、あの頃にうちの実家が自動車屋だったんで、前にのジープセンターとかいろいろこう自動車屋がある中のお兄ちゃんたちの、お前も取れって言われて、あの10代の時に
船の免許は取って、ね、でやっぱりうちの親父の後輩とかが船を持ってたりだとか水上バイク持ってたりしてたから、ガソリン代だけ払って遊ばしてくれてたりしてたんですよ。それこそ森と海岸とか当時そういう船でつけて、はい、あの水上バイクで遊んでとかっていうのをやってたところなんで、そこまで行って貸してって言って、あのガソリン代だけ渡して遊ばしてもらったりしてこうやってたんですよ。で、まあ、ガソリン代しか渡さないからあんま来んなよみたいな感じの匂いも大人たちの匂いもありの、そう、まあ当時、今レンタルやってないんですけど、江ノ島にガレージワンっていう、そこで水上バイクをまだツーストの時です。ポストがなってない時、ね、ポストがない時でツーストだったんですけど、それでうちの兄貴と借りたりして、一日借りてやっぱ6万とか8万ぐらいしたかな、あの結構やっぱするんですけど、すいません、ね、でもうやっぱり年に1回2回だから、それで借りて遊んだりして、で途中でやっぱりね、ツーストが止まっちゃったりもするわけですよ、壊れて。だけどだから2台で走ってないとやっぱりやばい、ね、置いてけぼりになっちゃうんであれなんですけど、そういうような遊びはずっとやっぱしてたんですよね。で、芸能の世界に行くようになって、まあ、ある人がそういう遊びが好きで、河口湖で、そういう遊びの場所をやるから、はい、付き人で入ったのに、はい、なぜだか、まあ、海上自衛隊にもいたし免許も持ってるからお前がやれって言われて任されてやるよ、ね、あれとかって思いながら、芸能に行ったのになぜとかって思いながらも、まあ、海の世界でそれ湖ですけど、そこでそれを遊ばしてもらった時に、こんなやっぱ楽しいなって思って、お客さんもめちゃくちゃ喜ぶし、まあ大変なんですよ、朝、うん、河口湖なんで、ね、6時ぐらいからウェイクボード引っ張ったりして、で戻ってきてからちょっと寝て、ランチとかもやってたからご飯出したりして、宿泊もやってて、でこうその間でこう引っ張り物だとかをやったりだとか、ウェイクボードやったりとか、1日遊んでいくらですよ、泊まっていくらですよとかっていうところだったんですよ。で冬はあのスキー場とかもあるんで、そこでこうスキーやスノボをやったりとかっていう場所で、そこ任されてた時に、まあ意外にそれをテレビでもやってくれてたんですけど、そんなお客さん来なかったんですよ。ああ、その時はね、その時はまあまあまあ すぐっていうのもあるかもしれないですけど、でもテレビでやってるのにそんなじゃなかったんですよ実は。でこんなに楽しいし、お客さんもめちゃくちゃ喜ぶし、なんでお客さんって来ないのかなってちょっと疑問に思ってたんです。で、まあ、僕が独立するようになって30手前か、その頃にレンタルでずっと遊んでたんですけど、レンタルもなくなってしまい、でも困ったなと思って、夏遊ばないのはもう選択肢としてねえな。普通に要は海水浴行けないわけですよ、いつも水上バイクとかで遊んでるのに。それがただ海水浴に行って、物足りないですよ、物足りなすぎて、って思ってて、よし水上バイクも買おうって思ったんですよ。で、そしたら買う時にはフォーストがちょうど出始めて、でやっぱりめちゃくちゃ楽しいし、自分の要は会社の従業員とか遊ばしたりだとかそういう風にするんですけど、これもっと遊びたいなと。で自分とこの従業員とかじゃなくて、もっといろんな女の子を遊びたいなと思って、それでこれ会社に、ね、怒られるじゃないですか、遊んでばっかだと。そういうのもあって、そう仕事だと、これはホームページを作って仕事にしちゃえばいいんだと、客なんてどうせ来ねえんだから来なくてもいい、テレビでやったって来なかったから、そうテレビでやったって来ないんだから、これはもう仕事って言い張ればホームページだけあれば仕事なんだから、それでいいと思ってやったんですよ。で1日遊んで1万円とか1万5000円とか でそう、同じようにバーベキューができて、水上バイクが体験できて、バナナボートできて、ウェイクボードができて、バンドワゴンっていうのができて、それ1日やって1万5000円ですよ。安いっすよ。そうでしょ。でだけどこれ知らない人からしてみたら、こんな若い子たちが1万5000円も払ってこないよって思って、僕も思ってたんですよ、そんな来ないぜ全然、だってテレビでやってたって来ないんだからって思ってやってたんだけど、ところが、まあ、これ追い風もあるんですけど、バーベキューブームの追い風もあるんですけど、確かに
いわゆるバナナボートっていうのは夏になると検索されるんですよ。なるほど。いわゆる湘南で、葉山って湘南ではないんですけど、バナナボートとか湘南とか江ノ島とかってやるとうちのホームページが出てきちゃうんですね。で、基本バナナボートってみんな15分20分やって1人1500円ですよ、2000円ですよっていう商売しかみんななかったんですよ。でそれをうちは1日遊んでいくらですよが、要は10倍ですよね。1500円が1万5000円なんだけど、まあ10回乗ることもないんだけどでもそれが、それとバーベキューブームが後になって死ぬほど来るようになっちゃったんですよ、お客さんが。びっくりするぐらい。まあでもやっぱり遊んだ人がやっぱまた来たいっていう口コミ、口コミですよね。でも、ね、7割8割近く女の子なんですよ。しかも若い子たちで、そんな子たちとやっぱもう一日中遊べるわけですよ。で落としたり蹴っ飛ばしたりして、はよお金って言ってもらえるわけで、こんな楽しい商売はないわけで、でそれがもうどんどんなんか広がっていって、もう本当に夏、変な話、今海の家ができるのって2ヶ月ぐらいなんで、2ヶ月ちょっとぐらいのあれなんですけど、もうそこが全部予約で埋まるぐらいになっちゃってですよ。で要は他の海の業界の人たちいるわけですよね。江ノ島とか、まあ、湘南地区でやってる人たちの業界の人たちも含めて、やっぱりそんなとこないんですよ。変な話、いや、妻くんとこだけだよって、そんなに人が来てんのはって言われるぐらいなところになって、ある程度なんか期待というか、そういうあれになって、でもちろん早までそれを初めにやるっていうのも容易なことじゃないんですよ。だって漁師さんの町だから、普通にじゃあ商売やりたいからやらせてくださいってできる環境ではないんですよ。でそれももちろん環境づくりも一生懸命やりながら、いいよ、つばくんたちだったらやってもいいよっていう状況になり、そういうことをやって、で水上バイクのレンタルもやって、そしたらもうびっくりするぐらい来るんですよ。ですよ、ないですもんね、そういうところね。で当時もヤマハのシースタイルっていうの、今もありますけど、あるんですけど、もう正直、比べようものにならないぐらいうちに来てくれるんですよ。うちの方が高いんですよ。でもこれにもやっぱり、秘策があるというか、やっぱりそこにどうしても新スタイルって年会費、月会費っていうのがあって、安いんだけど仕切りがあるんですよ。そうですね。新しい人に対してどんどん借りてくださいっていうスタイルではないんですよ。大丈夫ですか、本当に大丈夫、もう見つけたらあれですよとかそういうスタイルの、なんかマリーナ特有の、ほとんどその新スタイルっていうのはマリーナに入っているので、そうですね、マリーナ自体が仕切りがあるんですよ。だから二十歳そこそこの子とかが、免許取ったんでやらせてくださいって言っても、お金払っても、うんっていうような、そう、僕は新スタイルのあれを、僕もやってた時あったんですね、はいはい、その時も講習をして、うん、でビデオでちゃんと説明をして、うん、ルールを覚えさせて、うん、はいはい、で走っていいコースっていうところを一回見せて、はい、で最初は同乗して、はいはい、で大丈夫そうだったら一人で出れるようになるって、結構 ね段階があるんですよ ね、 そうですよね。だからやっぱりハードルは正直高いし、ね、若い子はほぼ来ないですよね。僕なんかもね、そこを怠ってるわけではないんですよ。ちゃんとルールを説明しないと、結局そこで商売やってるのはうちだけなんで、結局でもそこに遊びに来る人たちはいるから、結局ルールを一人でも破ったら、そこがみんなが使えなくなっちゃう。だからみんなルールを守らないといけないんだよっていうので、だけど誰かルールを守らない人がいることによって、みんなが遊べなくなるんですよっていうのを、うち一人だったんで、僕が全部、僕の全部責任なんですよ。だからそれがちゃんとできたから、14年間無事故で、その何のそういうトラブルがなく、大きいトラブルなくできたっていうのが実際なんですけど、うん、その実績は確かにすごいですよね。でこれが本当はね、東京のこの東京港のね、はい、この奥でも、できないことがないっていう、うん、ところが一個ありますよね。 それがやっぱりやってる中で、葉山やってる中で夏だけじゃないですか。あ、そっかそっか。もうそう、そこでお客さんに言われたのが、椿さん冬も何かやってくださいよって言われたんですよ。
海って一年中あるじゃんって思ったんですよ。なくなんねえし、海で遊んでる場所は誰のものでもないというか、もちろん漁師さんたちが漁するとこはダメだし、あのこっちで言うと作業船が走るようなところはダメだけど、でも東京湾って別に作業船が走ってないところ、漁師さんがやってないところっていっぱいあるじゃないですか。それで考えた時に、あ、海って選択肢としてあるよね、うん、一年中遊べる場所っていうのを考えたんですよ。で、やっぱりいろいろな海の協会の人に聞いた時に、いやいや難しいよそんなって、その海のイメージもそうだけど、冬に海で遊ぶとかっていうのも含めて、でもサーフィンやる人とかみんな冬場やるわけじゃないですか、ですね、水上バイクも冬も走るし、それなのになんかマリン業界っていや海は夏じゃないとって思ってるけど、別に夏以外にも海あるし遊べるしってことを考えた時に、ちょっとチャレンジしてみたくなっちゃったんですよね。でまたそれもいや無理だよってやっぱ言われたから、うんまあ、癖なんですよ。業界の人から見たら、うん、そんなの商売として成り立たないよって言うと思いますよ、うんうん、そうなんですよね、うん、実際だって成り立ったとこないのが事実だったことって、うん、そうなんですよね。で実際に僕もそれを分かった上で、でまあこの船もそうなんですけど、金額的にそれなりな金額じゃないですか。で中古艇でもいいかなとか、あの例えば仕入れみたいなのでもいいかなとか、すごく悩んで、要は初めにかかるお金っていうのもあるし、それを回収できるだけのお客さんが来るかってことも考えたら、数千万のお金をいくらじゃもらったら回収していけるんだよ、それでそこにどんだけの人が来るんだよって考えた時に到底難しいんですよ。でも難しいけど、やらなければ何も変わんないし、だけどやったって途中で終わっちゃうんじゃダメなんですよ。やっぱチャレンジってそこなんですよ。たまたま葉山も1年2年でそういう風にバンってなったから、そんだけ続けられて、で、まあ、葉山をやめようと思ったきっかけもあるんですけど、それはあの京都の放火のあれがあって、消防法の改善で20リッターしか買えないとか、それが買えなかったですね。その当時僕は水上バイクを何十台もあって、そこに持ってる人たちもいて、そこに燃料を毎日毎日100何十リッターっていうのを運んで入れてたんですよ。それがまず買えなくなるっていうのと、オリンピックが江ノ島であるから航行規制がかかるっていうのだとか、で僕がやってた芸能事務所とのいろいろな折り合いも含めてちょっとっていうのと、その前に僕2015年からこっちの新豊洲クルージングクラブを始めてるわけですよ。なるほど。で2015年からこう始めて、だいたい3年4年ぐらい経った時のあれなんですけど、ちょっとこれをシフトチェンジしていきたい。なかなか葉山はバンって行けたけど、クルージングっていうのに関して夜景とかめちゃくちゃ綺麗だし、やっぱり来てくれるお客さんはめちゃくちゃ喜ぶんですよ。そこに可能性は感じるんだけど、まだまだいわゆるクルージングって検索する人がいないから、ないですよね、その引っかかりようがなかなかない。で東京で海で遊ぼうっていう感覚もないから、東京でそれを探そうっていうことすらまずないっていうのがあるんですよ。だけど葉山でやってた時をヒントに考えると、葉山って地元の人たちが遊びに来るかって言ったらそうじゃないんですよ。みんな県外とかね、そう、僕たちが作ったお客さんってほとんどが埼玉、東京、千葉なんですよ。要は、まあ、埼玉は海がないからですけど、東京も千葉も海はあるんですけど、そっちからわざわざ葉山まで来てくれて遊んでいってくれるっていうのがほとんどのお客さんだったんで、それが東京にあったら絶対にもっと近いし、こんなとこで遊べるんだって、まあ、海の綺麗さでは葉山には、まあ、ロケーション的にはかなわないのかもしれないけど、葉山の持ってない夜景っていうのもあるし、海岸の綺麗さはないですけど、水自体は変な話、下が何かで水の質自体は変わらなくなってきてるんですよ。だからそれを考えたら、僕はやっぱりこの新豊洲クルージングクラブっていうのにパンパン投資する価値はあるんじゃないかなって思って、
まあ、当時はそんなにお金にも困ってなかったので、うん、まあつぎ込めばつぎ込むほど大変になっていくんですけど、それでまあ今年もう7年目になるんですけど、ただ、まあ、リクルートさんでやってた海まじっていうのもそうですし、クルージングのやつではうちの新豊洲クルージングクラブがダントツ1位なんですよ。んだけ人がそれだけ若い子が実はクルージング体験してるんですよね。してるんですよ、ね、そうなんですよ。だからそれを考えた時にもっと、まあ、毎年毎年こうアップデートしていけるように僕も考えてて、でこれがじゃ あの東京の海でも水上バイクでバナナボートとかやれたり、うん、ウェイクボートできたらどうなんだろうっていうのを考えたりだとか、もっと楽しいこともできないかなって、初めはクルージングだけ、夜のクルージング、花火のクルージングだとか、そういうちょっとイベントチックなあれだったんですけど、まあ、今でもこの冬でも誕生日をやりたいですっていう人がちょろちょろ若い子たちが来てくれるんですけど、これがもっともっとバナナボートできますとか、そういうふうにやったとき、初めはね、段階的にね、ただ船から落とすっていうことで始めたりしてたんですけど、夏場は。でもそれだけでも若い子たちが喜ぶ。わかりますか。ですよ。夏はね、飛び込みたくなるんですよ。飛び込むんですよ。それみんながせーので飛び込もうぜってやるだけで、そんなことでって大人は多分クルーザーやってる人たちは別にそんなことって思うかもしれないけど、若い子たちはね喜ぶんですよそれが。で確かに僕たちも子供の頃にまだ水上バイクとかを持つ前に、その江ノ島ってすごい汚い海で、下も見えないような海の中でこうバシャバシャ遊んだりしてるだけでもめちゃくちゃ楽しかったし、それ考えたら今浦安沖で飛び込めないかって言ったら若い子たちは全然できるんですよ。大人になるとね、どうしてもなんとなくそこに抵抗があるっていうか、いやそんなことはって思っちゃうけど、子供たちにその抵抗はないんですよ。でやっちゃいけませんよのルールもないわけですよ。ただなんとなく、いやそんなこと誰もしてないからっていう感覚だけなんで、そこをちゃんと安全性も踏まえてちゃんとできればいいんじゃないかなって始めたら、ね、やっぱりね、すっごい好評なんですよ。いや、好評ですよ。あの今年のね、あ去年か、うん、去年の夏のね、はい、その椿さんのこの SR で、はい、あのジェットとバナナボート引っ張って、はい、アリゲーター引っ張って、はいはい、もう全部やって1日いくらって言ったじゃないですか、はいはい、あんなの東京でできるって誰も思ってない。そうですよね。東京はもうそのすぐ浦安のね、うん、沖あたりで、うん、だけどもうそれ実際にできるじゃないですか、はい、で結局あの知られてないってことが1個ですよね。そうです、そうです、そうなんです。だからね、本当になんだろう、結局商売としていつも僕が思うんですけど、まあ、僕がやってきた商売って本当にいろんな商売をやってきてるんですけど、やっぱり共通しているのはお客さんがやっぱり喜ぶかどうかっていうことと、あと結構僕いろんな商売で結構実績だけは残してきてるんですけど、その共通点って海の業界がやってきたお金持ちの人を相手にするんじゃないんですよ。変な話、この言い方はあれですけど、普通の人たち、要はピラミッドでいう底辺の人たちっていうか、要は数が多い、お金がどんだけ持ってなくたって、収入がちょっとしかなくたって、結局その中の遊びって必要枠なんですよ。僕は一生遊ばないで何もしないで暮らしますなんていう人はなかなかちょっと精神的に無理じゃないですか。何かで癒しを求める、それがアニメだったり、こう携帯電話でもそうだし、ゲームでもそうだし、何でもそうなんですけど、その中でこの海の遊びっていうのは、これは若いからあれだとか年寄りだからではなく、やっぱり海で遊ぶと、僕たちが豊洲でずっとやってるイベントってそうだけど、もう子供たちの笑顔が、それこそ内藤さんじゃないけど、子供たちがその海に出れる環境がね、こんなに本当はあるのに、海がいっぱいあるのに、あのなんだろう、ないっていうのはもったいない。だから僕らがちょうどね今やってるイベント、
ですね、プロレスのイベント、なんか、はい、子供たちの笑顔、多分この子たちは忘れないだろうなって思うんですよ、ね、僕が忘れなかった、うんうん、と同じように、うん、あの船で東京をこうね、うん、もう爽快に走って楽しかったなっていうのを忘れないと思うんですよ、うん、そうなんです。でそういう子たちが、うん、あのそういうのもっとできるとこないのかなって、うん、こう人をね、こう巻き込んでいく、うんうん、そういう人になっていくんじゃないかなって気がするんですよね。で本当にそれがいわゆる環境づくりで、マリン業界が本当はやらないといけないことっていうのは環境づくりなんですよ。高い船売るよりも、要は少年野球、公園があってそこの野球場でキャッチボールができる、野球ができるっていう環境づくりをしてあげることが本当は企業さんたちにやらないといけないこと。ところが申し訳ないですけど、そういうことをやってるかもしれないけど、やりきれてないんですよ。だから言ったように、僕も内藤さんと一緒で、僕海上自衛隊にいて、豊洲のララポートのところ IHI でいて、そう、それぐらい街が大すごい勢いで変わっていって、最高なロケーションができて、街がどんどん進化していくのにもかかわらず、走ってる船は屋形船と作業船、それが悪いわけじゃないんですよ。だけどもっとレジャーがあったっていいじゃないかって僕はやっぱり思えて、それが進んでこない理由っていうのがやっぱりあって、でやっぱり調べたりいろいろな情報を聞くことによってそれが分かるんだけど、で果たしてそれが本当にできないことなのか、で僕であれすると僕の計算ではできるんですよ。みんなの計算ではできないのかもしれないけど、だけどさっき言ったように僕はみんなができないっていうことにほどその、そうですね、チャンスがあるって思ってるんで、そうやれないと言われてるけど、椿さんの計算だとやれる、うん、そうってことですよね。やれるんですよ、うん、でもやるには順番があると、そう、いや、そうなんです。全部要は何でもそうなんですけど、結果を出すには物事のことを理解しないといけないんですけど、物事を理解するのってまず海の業界だったら、うん、船を買わなければ理解できないんじゃないですか。そうそうなんです。変な話、船を持ってない人が海を変えますって言って変えれますか。そうなんです。なんですよ。だからもちろんここに要は何でもそうですけど、投資ってすげえ大事なんですよ。要は葉山で商売をやりたい、漁師さんたちがいる中で商売をやりたいって、いいよって誰が言うんですかって話なんで、言うわけないんですよ。そしたらその中に入って入り込んで一緒にやってって、お前だったらいいよって言ってもらえないといけないわけだから、僕は必ずそれをやるんですよ。芸能もそうですけど、芸能に入ってじゃあ芸能で食っていきたいんだって思った時に、学がないわけだから僕なんか付き人から入るわけですよ。無理くり入れさせてもらって、付き人なんてもう全く信頼なんてないわけですよ。ただのカバン持ちですから。でもそれをちゃんとやることによって、勤めることによって信頼されるわけじゃないですか。こいつだったら任しても平気だな、こいつだったらあれだなっていうのを勝ち取るためには、やっぱり変な話、その合ってるかどうかわかんないですけど、奴隷制度みたいなところに入ってそれをやってっていうことをやっていかないと。でも大抵はそういうことをやるといいように利用されてとか、いいように使われてっていうことなんだけど、でも僕がそのやりたいことってただ入るだけではなく、そこで要は一番トップの人たちがなんでこの人たちが食えてるのかなとか、なんでこういう世界って回ってんのかなとか、結局テレビの世界だってタレントさんとかテレビ局だとか制作だとかいろんな会社があるわけじゃないですか。その中でなんでここは残ってんのかなとか、なんでここはこういう風な状況でやっていけんのかなとか、そういうことをやっぱ知るにはトップに行かなければ結局わかんないじゃないですか。だからここに行くために一番下のところから始めるっていうのが僕の常に何でもそうなんですけど、そうすると下から上までの目線で見れるわけですよ、全部のことが。そうするとなんでその世界だけにいると、何でもそうですけど、その家庭にいたり社会にいたら、例えば自衛隊にいたら自衛隊
体の世界だけにいたらそれが当たり前になってしまうので、それを要は俯瞰で見れる自分がいないといけないから、それをまた要は外から見れるっていう形を常にやることによって、この業界はなんでこうなのかな、なんでここがダメなのかなって、こうなったらこうなのになっていうのを実際に入ってみて分かる。だから僕なんかのところにも、こういう授業がやりたいんですけど、これを船を今動いてない船でやりたいんですとかっていう人来たりするんだけど、そういうのいるんだけど、いやいやそれで誰がおいいねって言うのって言う人いるかもしれないけど、うちの船使ってないから使ってみてもいいよって僕も最初やるときにそういうことを言う人がいたんです。でもじゃあ変な話、船が壊れたときにもともと壊れてたかもしれないし、僕が乗って壊れたかもしれないし、これどっちが修理出すんですかとか、そういうことだってあるじゃないですか、トラブルが。だからそれを考えたらあんまりこう良くないというか、その気持ちの問題もあるし、自分でやってれば全部自分の責任じゃないですか。だけど人から借りてやってたら、いやこれ最初から壊れてたじゃないですかとかってなっちゃうと、ふざけんな俺貸してやってたのにとかっていうのもトラブルの原因じゃないですか。だからそういう人たちは要は既存でずっと要は商売をやってる人たちもいるわけですよ、中には。そういう人たちからしてみても、そういう人たちと一緒に行動を起こす中で、そういう人たちの気持ち動かせないですよね、そういう人たちは。だから僕なんかも最初は絶対そんな高い船買って、その年間の維持費だとかそういうのすげえかかる中で、こんなのやっていけないよって言われたけど、いやいやいいんですよって別にその頑張ればいいんでしょって、僕なんかはもう別にお金持ちでも何でもないけど、でもその人間がやるからこそ説得力があるし、だから変な話、それを何回もやっぱ船に乗りに来る人がいて、いいよな椿さんはこういう船が買えてっていう人がいて、そういうお客さんに僕平気でじゃあお前買えよって言うんですよ。そんなの安い船だってあるんだからって、維持費はかかるかもしれないけど、そんな無理とかって思うんじゃなくて、いい人のこといいよなって思うんだったら自分がやっぱやって、ね、で変な話、5年しか船持てなくて手放したっていいじゃねえかと、その5年間俺は船を持ってる人生を送ってるわけだから、それやってみないとあれだし、でも僕なんかもそうだけど、手放したくないから次頑張れるわけじゃないですか、うん、ですね、だからそれが変な話、手放したとしたって恥ずかしいことではなく、自分の人生の中に、だって今の世の中で日本人の中で自分の人生の中に僕船持ってたんですって大きかれちっちゃかれそんなにいないわけじゃないですか。それだけだって十分ね、自慢な人になれるわけだから、ね、だからまずそう思うんだったらやりなよって、持てはモテるぜって言うんだけど、 それで買ってる人何人かいるんですよ。でもね、とっても大事で、結局船の、その販売をしている会社いっぱいあるけど、はい、じゃあそのもちろん販売してるから船はいつでも乗れるし、そういう経験できるんですけど、じゃあその自分自身が本当に船持ってオーナーとして遊んでる人がどれだけいるかっていうと、あんまりいないのが現実だと思います。なのでやっぱりそこを変えられなかったっていうのは一つ、オーナーの立場ではないんですよ、売る側の立場しか見てないので、なかなかそこが踏み込めないっていうか、わからないっていうか、僕もやっぱり今自分でその船を所有してオーナーの立場と販売する立場、こう両方見れるから、そのここを変えなきゃとか、こうしたらいいのにとかっていうのがもっと分かるようになってきてることなんで、ね、やっぱりこのマリンブームが起きない、はい、マリンがこう盛り上がらない、はい、一つは、椿さん言ってた通りで、まずこの環境があまりにもない、一つはないです、ね、何がないかというと、はい、一般の人が手軽に、気軽に経験できる、体験できるアクティビティがまずない、ないですね、が一つ、はい、でもう一つはこれだけ海囲まれてるのに、海の素晴らしさとか海の良さを、発信するメディアがない、ただでも一個参考になるのは、はい、いつも言ってるんですけど、その釣り
釣りブームなんですよ、うん、そうなんです。釣りって国民の趣味で、はい、多分ね、うん、釣り人口一番多いはずなんです、これ、うんうん、10人に1人は釣り趣味だっていうぐらいの統計が出てるぐらいなんですよね、うんうんうん、魚触れない人もやってますからね。そうそうそう。で結局なんであの釣りブームがずっとずっと、うん、なんていうのか増え続けてるのかっていうと、うん、あの1個はやっぱりメディア戦略ですよね。そうなんです。毎週必ず釣り番組やってるじゃないですか。そうなんです。あれね、すっげえ大事なんです。あの女の子は釣りガールって言われる子たちに、ね、あの要はあのボートショーみたいなので比較してもらえば分かると思うんですけど、釣りのフィッシングショー、うん、要はボートショーみたいな形とボートショー、あのマリン協会がやってるもの、うん、もう全然客の入りが違うんです。その女の子たちもそうだけど、あれ女の子たちって、まあ、釣りが好きっていう名目ではあるんですけど、うん、実はインスタだとかフェイスブックとかもそうですけど、変な話、そういうことを持つことによって自分たちの出口を作れるからっていうのが一つなんですよ。でそういう人たちが集まってくるんだけど、だって変な話、釣りを知らない人、釣りにそんな興味がなかったら釣りガールなんて一人も名前言えないと思うんですよ。僕もそうだけど、でもそういう人たちがいっぱいいるっていうのは、これ何でもそうなんですけど、200万をやっぱり作るっていうことがすごく大事なんですね。だから釣り具もめちゃくちゃ高いのあるわけじゃないですか。で釣りのやっぱりトップで言ったら、あのマグロだったりとかトローリングだったりだとか、あれってめちゃくちゃお金かかるじゃないですか。ガソリン代もそうだし、船を出すチャーターするお金もそうだし、もっと言えば船を買っていい船を買ってっていうのもそうだけど、もう何億の船でやるわけじゃないですか。この間内藤さんが紹介してた、ね、60フィートの船も、ああいう要は頂点があるけど、でもみんながそれじゃないじゃないですか。でも釣りをやってる人はいつかああいうのをやりたいよなって思いながらも、でも変な話、今コンビニでも釣り竿が買えたりだとか、あの中古屋さん、タックルベリーだとか全州屋とかいっぱいそういうとこがあって、どこにでも軽くで手に入る、要は高いものもあるけど何千円で手に入るものもある。そうなんですよ。で船を出さなくてもそこら辺でやれる。そうそうそう。で今東京湾で言ったらそこら辺でやってもクロダイが釣れたりだとか。そうそうそう。そこじゃないですか。豊洲公園のぐるり公園でね、タイが釣れたりしますからね。そうなんです。要はそんだけ、そういう要はニヤカファンを作るっていうのが、これ商売の中で、要は釣り業界が今どうかって言ったら、もうすごいわけじゃないですか。すごいですよ。変な話、プロ野球の BC リーグだとか、あのいわゆるこう、そういうところまでスポンサーになるぐらい大きくなってるわけですよ。それがなんで海の業界でできないのって、要は釣り人口、今言われたように釣りってすごい人口が多いって言われるけど、でもこれって変な話、じゃあ釣りに対抗してじゃないけど、サーフィンですよ、サップですよ、カヤックですよ、水上バイクですよ、ウェイクボードですよ、ウェイクサーフィンですよとかっていうことを考えたら、この釣り人口に僕は勝てなくないと思ってるんですよ。うん、そうですね。うん、それをいわゆるどんどんそういう遊ぶ場所があって、そういうことができれば絶対ビジネスとしても面白いというか、それだけのことを生めるはずなんです。だけど内藤さん言われるように、その場所、やる場所がない、どこに行っていいかが分かんない、結局そこが見つからないから、やりたいけどやれないっていう子たちが僕たちのところに来る人たちも、うん、みんな同じことを言うんです。ですよね。めちゃくちゃ楽しい、こんなのもう本当楽しいって言って、やっぱり葉山と同じようにどんどん友達を広げていってくれてるんです。だけど結局僕、うちが一人勝ちできちゃうのって結局そういうところが他にないからなんですよ。これをもっともっと僕らだけではないところでもできるようになって、いろんなところでそういうことができたりだとか、例えばこういうマリーナとかでそういう遊びができたりだとか、そういうことができるようになって、水上バイクが借りてとか、そういうことをサップができてとかっていうことができるようになったら、どんだけ変えれるか。あとは大事なのがメディア戦略なんですよ。でメディアって本当に難しいもので、ただで、ね、ヤマハとも僕何度も何度も僕話してるんですよ、はい、要はスポンサーになりませんか、やりませんか、こういう番組作ってもっと海の業界良くしませんかって、何度も何度も僕
やってるんですけど、何度も何度も振られるんですよ。それ言われる言葉は、いや正月にさんまさんやキムタクに乗ってもらってます、嵐に乗ってもらってますって言うんですよ。いや違うんですと、それがメディア選択だと思わないでください。結局ね、芸能人、見る人は多いかもしれないけど、うん、やっぱり芸能人がやる遊びになっちゃうんですよね、うん、そうだと。そうなんです。だから大学生でもできる、子供でもなんか体験できるにはならないじゃないですか、うん、はい、そうなんです。だからそれが僕が分かった、要はある芸能人の人で河口湖でやってた時に、全然こんなに楽しいのにお客さんが来ない、で一方で僕が葉山でやった時に死ぬほど客が来る。ここなんですよ、有名人なのか、だから有名人だから客が来るわけじゃないんですよね。そうなんです、はっきり出てる。それはそうなんです。その人が人気があるないとかそういうこと関係ないんですよ。要はディズニーランドと変わんないんですよ。結局僕がこう東京湾で今やり始めてることもそうなんですけど、ディズニーランド行ったら若い子たちも含めて1万円とか普通にチケット払ってお金使ってやるわけじゃないですか。年に何回行けるのかは分かんないけど、でも年パス買ったりだとか、みんなそういう人たちがいるわけじゃないですか。で年々チケット代も上がっていったりしてるわけじゃないですか。それでもお客さんって来るわけじゃないですか。それはなぜなのなわけですよ。それって夢の世界で楽しいからでそうなんだけど、僕そこの夢の世界の外側でこうやってると、みんなディズニー好きな人とかも来てくれるわけですよ。わ、ディズニー外から見えるって言って、本当にディズニーシーだって言って、そこでバナナボートとかウェイクボートやると、こっちの方が楽しいっていうわけですよ。だからもう葉山もそうだったんですけど、変な話、僕の中ではリアルに別にディズニーランドに勝とう